こんにちは、レトスノーです。今回なんですけれども、建築基準法が適用されないもの、適用されない建物について解説いたします。まあ、これ基本的にすごく簡単な内容なので、まあ、聞き流すぐらいで全然問題ないでしょう。で、最後に注意点をお話しますので、まあ、その点だけしっかり頭に入れておけば試験対策になると思います。で、まず大きく分けて2つあります。建築基準法が適用されない建築物については2つあって、1つ目が文化財産です。文化財産。これはどういったものかっていうと、文化財保護法によって国宝だったりとか重要文化財とか、まあ、そういったものに指定されていたり、もしくは仮指定された建築物。まあ、例えばなんですけども、法隆寺だったり、日光東照宮だったり、名古屋城だったり、まあ、そういったものですね。まあ、そういったものについては建物なんだけれども、これは建築基準法の適用はありませんので、建築基準法を満たしていなかったとしても問題ないと、まあ、いうことですね。で、続いて2つ目。2つ目は既存不適格建築物。これはどういった建物かというと、建築基準法の施行前からすでにもう存在していた建物だったりとか、建築基準法施行の際に建築中だった建物、こういったものについては建築基準法の適用はありません。で、この建築基準法が施行された時っていつかっていうと、まあ、1950年、まあ、昭和25年ですね。まあ、だいぶ昔です。そういったもう古い建物については建築基準法は適用されませんよっていうことですね。まあ、もちろんですよ。もちろんそれを解体して新たに建物を建てるっていった場合は、その建物については建築基準法は適用されますんで、まあ、この点は一つ注意が必要かなと思います。で、初めにもお伝えをした通り、この2つについての注意部分ですね。注意部分についてはまず1つ目が仮指定の建築物も含まれるっていうことなんです。国宝とか重要文化財に指定されたものだけじゃなくて、仮指定されたものも含んでくるんだよっていうところが1つ目の注意点で、二つ目が、建築基準法が施行された時に、建築中だった建物、完成はしていないけども、建築中だった建物についても、これは建築基準法が適用されませんよ、っていう部分ですね。この二つは必ず頭に入れておきましょう。で、先ほどもちょっとお伝えをした、建築基準法施行前からすでに存在していた建物だったりとか、建築基準法施行の際に建築中だった建物、これを解体をして新たに建物を建て替えるっていった場合は、この新たに建て替える建物はもちろん建築基準法適用されますんで、まあ、この点も合わせて注意していただければと思います。なのでこの3つの注意点ですね、これさえ頭に入れていただければ、まあ、本試験出てきた時に解けると思いますんで、ぜひ頭に入れていただければと思います。今日も最後まで動画をご覧いただきましてありがとうございました。宅建合格目指して一緒に頑張っていきましょう。